待たせしました。なぶりがいがありそうだ。ほら行きますよ。まずは障害排除です。本気で戦わせてもらうぜ。どっから潰してほしいしませんよ。たまんねえだろ。一気に突き崩すわ。そこまだまだよ。スイッチ発射。トラック果たして捨てられませんよ。俺に続け。任せてください。撃てるだけ撃ちます。一気に仕留めましょう。いただきました。今だ。食らい尽くせ。せい。これでおしまいだ。ここからよ。私か。よろしくね。行くでしょ。行くでしょ。気を練る。さあ、ここは私に任せてください。わしは好きにやるだけじゃ。もう少々だけ潰してくれるわ。任せるわ。あなたに見切れるかしら。アキラ、主演は譲るわ。拳に思いを乗せろ。おっしゃ始めるか。トラがわしが相手をしてやる。いつも通りだ。仕掛けるぞ。後悔するがいいわ。10年早いんだよ。始めよう。ビビってんのか。使います。アイテムです。わかった。構わぬぞ。ハラミ美しくと。こいつめ。後ろから悪いな。兵器の数々を見て。忙しいぜ。いいだろう。一斉攻撃。やけたフライパンだ。取材完了。毎回これじゃ。構わん。ここはというわけで君の負け。任務を遂行する。ならば花火を上げるまで。こいつでとどめだ。あちこちにだな。少し技が変わってないか。
今勉強中の踊りを取り入れてみてるんです。燃えてきたぜ。ブースト発動。ターンエン私か。悪いが急いでるんだ。私たちが援護します。俺は止められやしねえ。まずはこいつだ。危ない。落としゃしねえ。最後はこいつだ。無理やりだ。強風層。食いな。当てま楽にしてやる。足待ちしてあげる。ジギーのパターン再生。送りだよ。テロス死に出します。終わりだ。最終戦闘モードへ。インフェネリタース英語への回帰を。行くわよ。走り抜ける。今のあいつを捕まえる。これがボーン一家の力よ。派手にやるわよ。疾風スリアイクラウン旋風駒。結構ファイト。爪痕。結構ファイト。私たちの番ね。アイテムもいいわよ。ここで了解。突入します。車線に入らないで。怯えてるの？仕事はきっちり果たすわ。どうしてかな。スタート時だ。いいぜ。スクープ。通りますよ。秘密兵器の数々を見る。えぐらせてもらうぜ。そうそう。後ろから悪いな。サマーソートスペースクラッシャー。取材は終わりだ。いただきリードロップ。後ろから悪いな。大きく振りかぶっていくよ。ド特急。いい球だ。もらった。セイゲームライジン。スクープの匂いがするぜ。悪しき者よ、覚悟せい。こいつまだまだいらねえ。好みで味わえ。甘いロングテールスペシャル。ベストクラッシュ。さあ、そうなんだぜ。じゃあ今日はフロントモード。
フロンダイクモード、撃っていけ。よかろう。何がジャッキ消え去れ。動くなよ、外れるからな。ラストショーダウン。これで決着極まりないです。届いて運用の速さまで。邪悪なる魂、成仏せい。出番かよ。俺が先手を取る。ほらほら、雑魚で来ねよ。たまんねえだろ。終わりだ。行くよ。見つけました。もったいない。敵を。オーケー、サポートアタックだ。今よ、あいつを捕まえ取っとくな。大暴れよ、キングコブン。それそれ、やるわよ。レンジ、切り崩るよ。デスブリングここで倒してるよ。わかったわ。ギッタンギッタンよ。くらえ。データドレイン。いっけやっぱり体を動かした方がいいわね。レベルアップすれば。始めよう。 BSA レビルハントはやってないの？うちはバイオテロ専門だ。それだけで手一杯さ。バイオ兵器はレビルと遜色ないけれどね。このチャンスは逃しません。私は甘くないわよ。ほら、これで決めさせてもらうわ。打ち込ませてもらうわ。仕掛けるわ。私に任せて。安全させる。私に任せて。いけなさい。私ですか？ここは手が。突撃インタビューと行くか。ジャッキ消え去れ。満月のきらめき。許せ。ロングテームオープン。頼むね、ハリア。これで決着極まりないです。届いて運用の速さまで。
行きます。先行します。ニーハオ。とにかく厳しい現実を教えて。ハーケンさん頑張りましょホットだ。そこをどけ。修行のせい。足は行くぞ。やっぱりか。背中は預ける。貴様もここまでじゃ。10年早いんだよ。行きます。私がやります。ほらよ。さっさと。合わせて。ビビって少し加減して。楽しかったぜ。畳みかけます。ここで捕食できれば捕食成功。どうぞ。どこを見ている。ここだ。これでおしまいだ。出番ですわ。勝てるよ。あら、ごめんあけで極まりないです。ちゃんと守ります。キングコブン、レッツゴー。小僧がダンシュでしょ。疾風峠。月光。そりゃ。おろ爪痕。月光。さあ、おろ爪痕。美しい。だけど真打ち登場ってやつだ。手加減はできないんでな。忙しいぜ。サマーソート。後ろから悪いな。スピードロップ。えぐらせてもらうぜ。サマーソート。フェイスクラッシャー。お開きの時間だ。直来昇竜拳。スピードロップ。まだまだ行くぜ。いいとこ投げるからね。はい、どうぞ。いい球だ。もらった。セイゲームドライジン。あいやー。というわけで私の勝ち。そういうことだ。勝ちは勝ちってな。行くわ。帝国は無駄の。ここは私に任せてください。車線に入らないで。犠牲発射出る。仕留めさせてもらうわ。あんた
仕掛けるわ。まだまだうまくいったな。言うことなしだ。ショータイムだ。その隙は命取りだ。テキサスホールデム。こよくとってよ。一はつける。切り捨てごめんってやつですね。オーケー、切り捨て勝利ってやつだ。アディオス。いいじゃろう。行きます。一文字バチやるぜ。邪魔するぜ。全開だ。今だ。もらった。これを見た死ぬ。蒼天異法を展開。ユーテネリター英語以来発動。やりますわよ。いいね。ここからよ。行くのじゃ。よーし、デビロッタの弟だ。生きざませてもらうぜ。いいだろう。えぐらせてもらうぜ。さあさあフェイスクラッシャー。サマーソット。後ろから悪いな。分かった。勝負札を切る。こいつだな。さてジョッキ消え去れ。突撃インタビューとやるよ。好みで味わえ。行くぞ。女だ。タッカルアーツニア。わしの鉄拳を受け。後悔するがいいわ。これでやるよ。絶好のきらめき。切り捨てごめんってやつです。仕事よ。
すんとね。こんな私の計画通りにもう決まらない。キングコブンレッツゴー。レッツゴー。疾風同時月光ハープデスブリング爪痕デスブリングまず体勢を崩すんだ。オッケー。渾身の一撃食らえ。腕輪の意志を感じる。データドレインいっけー。いいじゃろう。来航。気をつけていこう。お任せですわ。今よキングコブン。これよ。よし、来い。やるしかないわね。さっさと片付けて帰るわよ。私の前から消えなさい。かない。仕掛けるわ。私に任せて。受けなさい。私に任せて。安全させる。私ですわね。アイテムです。ほら、好きなら撃ちますわ。本気で行くよ。ほら、あなたのパワー見せなさい。頑張ります。援護する。倒しきるぞ。私の邪魔すんじゃねえぞ。胸くそ悪い面だな。手加減はなしだ。連射します。仕掛けます。そこです。特別性です。設置。そこです。やれませんよ。任せてください。畳みかけます。人気捕食形態。捕食成功。そうだ。俺たちの勝ちだ。これでおしまいだ。出番だね。構わん。ターンエンド。行くにゃ。使うにゃ。先行します。こいつだな。始めよう。ここからよ。いつも通りだ。仕掛ける。この距離なら届けこそで。邪魔よ。
ここで狙いは外さない。打ち込ませてもらうわ。仕掛けるわ。私に任せて。安定させる。逃げなさい。攻撃に備える。私の邪魔すんじゃねえ。援護する。倒しきるぞ。胸くそ悪い面だな。俺が行く。建物。さて風のように。引くの。ああ、いいぜ。いいじゃろう。変身功。待たせた。思い切って踏み込むわ。どっから潰しておくの。これで満足した。相手の弱点をつければ。分かった。アイテムを。バックアップ。行ってみる。その隙は逃さない。合わせるわ、アキラ。気は聞かれる。もらったわよ。その隙は逃さない。私からは逃げられないわよ。狙い取材だ。構わない。行くわ。ブースト。あとは俺に任せろ。連携して撃破しましょう。これでとどめだ。落ちる。ストーム破壊も集中します。ストーム発射。大踊りなよ。テロ落ちるください。コスモス抜かるなよ。装填違法を展開。スルケ・フェデリカー終わりだ。
いいじゃろう。こいつを風のように。新脚。わしが相手をしてやる。ここは私に任せてください。貴様もここまでじゃ。見切れるかしら。僕らだね。高く聞きますわよ。本気で行くよ。さあそう仕上げよ。おぼかよ。激倒してやるから。これは小僧がラッシュ疾風当時。はあ激走。おお決めろ。出番よ。アイテムを。手加減はできないからね。時は来たれり。一斉発射。力を貸して。逃さない。到着はしない。これでとどめだ。了解です。よし。こいつだ。援護する。倒しきるぞ。私が料理してやる。もう壊れちまったか。そこ。トラップそこです。特別製です。仕掛けます。そこです。出ませんよ。任せてください。撃てるだけ撃ちます。一気に仕留めましょう。捕食成功。どうぞ。今だ。食らい尽くせ。せい。こ構わぬぞ。ブラックハーフ今だ。こいつめ。こいつめ。えぐらせてもらうぜ。サマーソート。後ろから悪いな。手加減はできないんでな。お開きの時間だ。いただき。そりゃ。後ろから悪いな。大きく振りかぶっていくよ。ド特急。ナイスピッチングだ。レイレイ。セイ。ゲームオブライジン。スマートにな。エクサスホールデム。どいてどいて。全部持っていって。消え去る。取った。ほらほらほら。そんな。表だけどな。許せ。
あっしゃい。フラシナシンガー。お前はここで止める。俺についてこいよ。まだまだ続いて。常に全開だぜ。不備合だ。動きな。死にだ。火星を吸収します。ジュニアが火星を吸収だ。バラバラにしてあげる。テロス、お願いします。地獄へ送ってあげる。最終戦闘モードへ。スルケテネリターチェックメイト。任せろ。ここは俺がやる。ありがたく思え。これぞ三島流よ。これで決めるよ。かっこよく撮ってよ。おもちゃだけどな。ビビってるのか。ぶっ壊してやるよ。ジル、フォローしてくれ。誘導しない。これで満足した。わかった。この世の正義は許さない。そりゃえぐらせてもらうぜ。サマーソルトエースクラッシャー。サマーソルト後ろから悪いがお開きの時間だ。いただきTドロップ絶好調だぜ。レイレイ選手振りかぶっていくよ。ド特急いい球だ。もらった。せい飛んでけ。滅する。これが切り札だ。スマイルで1枚頼むよ。任務を遂行する。手加減。満月のきらめき。花火。ロンダイクモード降りていけ。